がサッカーやってたのもありますけど、まあ多分それで、まあ、気づく頃にはもうゴール受けてたかな、まあ、自分が学校休みの日とか、結構練習についていったりして、だとよく親父の試合を見に行ったりしたので、まあ、勝手にサッカーを好きになったし、まあ、自分も大人になったら、サッカー選手になろうと思いました。ペナルティーエリアの中に入ったらもう俺が打つんだっていうことをしかないです。まあ、ほとんど味方にはもう渡さないっていう考えになっちゃいますね。もう決めることによってやっぱ一斉に歓声も上がるし、もう座ってたサポーターみんな総立ちになって、わーっていう、本当なんていうかね、地鳴りっていうか、でっかい音が出て自分を叩いてくれてるんだっていう、まあ、やっぱゴールは気持ちいい、まあ、それが個人的にはやっぱ、ね、考えるな。おしゃれに浮かんでしたら、メガネをかけることがあるんですけど、また結構違う雰囲気の街になっているので、比較的黒とかは全部合わせやすいなと思って、黒が多いですけど、ちょうど時計もゴールと黒であって、高級感も出て、みんな、いや、もう大好きですね。